台風6号は明日、沖縄と奄美付近を直撃する恐れがあります。本州には3日頃から接近する予想で、広い範囲で警報級の暴風雨に警戒が必要です。台風6号は明日から非常に強い風と雨を伴って沖縄と奄美地方に直撃し、3日頃にかけて関東から九州に接近する見込みとなっています。この台風で明日から明後日にかけて予想される雨の量は、多いところで沖縄と奄美地方で300ミリ、最大瞬間風速は沖縄で50メートルなどとなっていて、災害級の暴風雨の恐れがあります。3日頃からは太平洋側を中心に関東から九州でも暴風や警報級の大雨となる可能性があり、厳重に警戒してください。